白いものを身につけようと思ってこういう格好になりました。無罪の塩ということを、まあそういうことですね、はい、縁起担ぐっていうか、まあ、そういう、まあ、装いをあまり黒にしないようにしておりました、はい。午前10時半ごろ、自宅のある浜松市から静岡地裁へ向かった秀子さん、潔白の願いを込めて白い洋服を選びました。同じ時間帯、静岡地裁前では午前9時半です。静岡地裁前には多くの支援者、報道陣、そして傍聴券を求める人が詰めかけています。40席の傍聴席に対し、配布された整理券は502枚、倍率は12倍を超える注目度となりました。裁判開始まで41分。午後1時19分、袴田さんの姉、秀子さんが弁護団らとともに静岡地裁へと入っていきます。秀子さんの表情は普段と変わらず落ち着いたように見えます。秀子さんが入った後も歩道には無罪を信じて待ち続ける多くの支援者たちの姿が。そして午後2時過ぎ、その瞬間が。無罪です。無罪です。無罪が言い渡されました。今、静岡地裁は袴田巌さんに無罪を言い渡しました。静岡地裁の国井浩司裁判長は、裁判が始まって冒頭、すぐに無罪を言い渡しました。午後4時、2時間に及ぶ裁判が閉廷しました。その12分後、秀子さんが支援者らと共に地裁の外へ姿を見せました。秀子さんの姿が見えてきました。今、大きな拍手に包まれています。そして、右側には主任弁護人の小川弁護士です。今、大きな拍手にこの静岡地裁包まれています。皆さん、どうぞ、口を通してください。